れおならした。やめてよそんなの。はい、それじゃあ出発決定。さあ行きますかね。はい、それじゃあ1人2人3人よし、かける3。この3人ちょっと復活したけん話しに行ってきますか。あー、まだ顔がなくて震えてる子たちが。お、君たちが復活したんやね。オッケーオッケー、この3人組ドラえもんに出てきそうな3人関係性的にはね。うおー、やったね、顔が戻ったよ。フラン様が助けてくれるなんて、僕感激です。もうよく頑張った。これお礼に受け取って。300ゴールド安お礼安、顔を取り戻したというのに。だけかよ。おお、フラン様、どうかお気をつけて。そして君、フラン様のためできるなんて、羨ましい、恨めしい。私たちが主にメインでね、顔を取り戻してきたんですけど、なんか、もうちょっとそのフラン様みたいな勢いをこっちにもくれていいんじゃないかな。あれ？これなんかあれなの？あ、え？黄色いヒゲがあった？はぁ。あれはデデデ大王のくちばしに合わせるためなんかな。助かった。そして、大妖精さんも無事でよかった。助けてくれてありがとう。お礼にこれ。ほぉ。ほら、ここぐらいはしゃいでくれていいよ。安いけど。安いのは変わらないけど。はい、そして最後一人ね。今私、デデデ大王に話しかけたつもりやったんやけど。こっちに行ってしまった。はい、そして最後の一人。オッケー。うはー、みんな独特よね。戻ったー、ありがとう。さすが大妖精様。うはー、金も強いんだね。助かったよ、お礼にこれ。どんどん上がっていく。てか真ん中のデデデ大妖が一番高いんじゃないんよね。ここか。ところでココアちゃんは、ココアちゃんは無事なの？まあまあそこは。おー、大妖精さん、フラン様ご安心ください。大妖精さんは僕が守ります。おぉ。いや、無理だから。私たちが守るから。うはぁ、ココアちゃん。かわいい顔取られてかわいそうだよ。でもさすがココアちゃん。顔がなくても愛らしい。それは、褒めてるのか何なのかよくわからないけれど。で、顔がなくても愛らしいものなの？ココアちゃんプルプルしてたよ、今。それじゃあ、あとは、どうだ、どこに、あ、ちょ、待って、戻ってった、戻ってった。戻ってった、戻ってった。まださ、え、なんだ、どこに行けばよろしいんだ。とりあえず、あっこ全員。あ、そっか、まだ入り口の子たちとココアちゃんが取り戻せてないんよね。え、まだあれよね。あ、そっか、そこ止まれんのか。止まれんじゃなくて、もう抜けてるんか。あ、あそこか？え、違うかな？待って。はっ。よっ。どこに行けばいいんだか。まだ揃ってなかったっけ、これ。気止まりか。壁に穴が3つ開いてるけど。あ、さっき手に入れた宝石。あと一つない。あと一つはどこ？あれかな、行ってない道かな、もしかして。待って、まだね、旗が立ってないところが。あれ？どこだ？あ、ここ。ここもそうやし、もう一箇所ぐらいあった。左側の方に。はい、行くか！頑張るぞー。よし。とりあえず行ってなかった方の道に進んで行ってみようか。とりあえずもう完璧に通ってない道はどこもないけん。分かれ道を選んでいくしか。
衝撃に備える。お、新しい技防御。いいぞいいぞ。そしてこっちも新しい技激辛料理で仕上がれ。自分で食えよって感じだけどねほらめっちゃ怒っとるやん、フィッコーちゃん。お、ミグちゃんにいいとこ見せたい。いいぞいいぞ。私このプーさんの戦車の今の格好すごい好きなんやけど、めっちゃ可愛くない戦車やのに超メルヘンやない。好きやなこれ、なんか可愛い。頑張った頑張ったよ。プランって何が好きかな。結構大人っぽい感じやけんね。ペットが恋しい私は常に恋しいです。バナナ飴、ランランラン。楽して勝ちたい。まあ、多分それはみんなそうなんやろうけど、言っちゃいけないんだな。はい、MP 飴を1個ゲット。バナナはバナナ。金欲しいな。めっちゃなんか欲望に忠実な感じやね。はい、そして HP バナナを1本ゲット。よきよき。全然ゲットできないんだけど。どこよ。ココアちゃんの顔はどこなのよ。あれ、ココアちゃんの顔とかって場所わからんのかな。え、わかるんやない。ちょっと待って。はい、とりあえず料理をね。お任せで。どうぞどうぞ。あれ、ココアちゃんに話しかけたらわかるんやない、普通に。違うかな。あ、待って、何回行くんだ。何回行くんだ。違う違う。B ボタン押したつもりやったのに A ボタンやった。はい、そして、特に誰も何もなく、はい、ゲームコーナーでルーレット。高級フライパンが欲しいです。あ、来い。来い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 。まして、HP バナナの割合が高いし、当たりそうな気がする。ですよね。ですよね。HP バナナを1本ゲット。とりあえず、一回、エルフの里？村？に戻って、ちょっと見てみなければ。はい、夜空のドレス、一気に大人っぽくなるよ。おー、いいね、いいね。かわいい。ほら、美人系。どれがいいかな。私結構ね、明るい系の色よりも落ち着いた色にしてしまうよね。これかな。紫っぽい感じ。はい、これで。出発しましょう。もういいねいいね。なんか3人パステルな感じやったけど、今回ちょっとメグちゃんが大人っぽくなったからね。エルフ、あ、ここか。はい、ちょっと一旦戻って、さあ、お顔は一体どこにあるんだい。ココアちゃん、ココアちゃん、お顔は？ああ、あの扉の先か。え、こっちの子は？あの扉の先にあるってことは、結局、ね、まだパーツが集まってないけん。ミッキーはどこ？あ、そっち。なるほど。じゃあちょっと行こうかな。ほいほい。こっち？はい。あ、あっこかな？もしや。ほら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 。ここや。はい、乗り込んでいきましょう。じゃあ、ここに多分、あの宝石があるんじゃないかな。ね。あの、ニッキーの顔を解放したら、手に入るような気がする。ねえ、あなた。ん？裏を救ったらどうするつもり？大魔王は明日も追いかけるよ。あら、そう、行ってしまうの。それで分かってるわ。火山への道ね。行けるようにします。約束ね。ねえ、あなたってなんかいいね。そういう言い方かどうかちょっとわからんけど、私の話し方やけん、たらたんに。例えばなんか、右側の方にピョンおったよね。あれ何ピョン何ピョンでもああやって出とるってことは多分、なんかいいやつ。なんやと思うやろ。やけど、
え、でもカネピョンじゃなかったもんね。何なんだろうか。よそ見しないで。あ、よかったよかった。間に合ったね、ちゃんと。結構気になる。二人は気遣うを覚えた。相手がダメージを受けたら慰める。大丈夫？お、お、よそ見しないで。今度は気づかなかった。ピッコーちゃんの今の格好もね、結構なんかいい感じなんやけどね。いいぞいいぞ。さあ、あとはピョンたちだ。え、どんだけな、ちょっと。え、ツツーさんイラつかれるやん。え、やる気出してやる気。そもそもなんでやる気がなくなるのね。ツーさんの活躍に嫉妬なら自分も活躍しなきゃ。めっちゃ見てる。それが油断につながっちゃった。両脇から嫉妬の嵐が。やったーって顔じゃないよ。怖い怖い怖い。無事でよかった。お、アミナがレベルアップ。やったね。あら、おならした。え、やめてよ、そんなの。怪しいスイッチを見つけた。これは入れるでしょう。お、どこかが開いた？お、伸びた伸びた。隠された道が開いた。ってことは、この次は隠された道に進んで、あ、なるほどね。全然ここには顔ないのか。さらに奥、今開いたところかな。料理人のレベルを10以上にしよう、達成。お、ムカムカが終わった。よかった、よかった。ま、一瞬だけやったね。プーを許したとかじゃないけどね。勝手に嫉妬しただけだから。なぜ上から。お、誰のところへ。おー、私のお部屋へようこそ。ぜひぜひちょっとお話を。はい。めっちゃ筋トレしよりやん。下向きの姿勢が友情を育むトレーニングだ。おお、めっちゃなんか首が超揺れる。くにゃくにゃじゃね。かなり好き。仲良しだね、仲良し。はい、それじゃあ料理を。さっき1回分多く食べてしまったんだけど、4人でいただきます。なんだなんだ、もう。両脇の二人がお亡くなりになってしまったよ。はい、それじゃあゲームコーナーで、ルーレット。ステンドグラスの葉っぱが欲しいです。ステンドグラスの葉っぱ。ピッコーちゃんが。あー。部屋旅行券で、おー。めっちゃギリギリペア旅行券やった。はい、それじゃあ今回は、はい、はい、ゼフィ。あれ、一緒に行く相手がいない？どういうこと？え、今22に分かれてないっけ？あれ、分かれてなかった？一人？え、どういう状態？ちょっと待って、ちょっと待って。あ、そういうことか。え、ピッコちゃんはどこ？いないの？え、いないの？どこにいるの？ちょ、今更ながら。え、いるよね。プーさんと一緒におるのピッコちゃんやろ？なんで一緒に行く相手がいないの？あ、ムカムカしとるけんってこと？そういうことか。なるほどね。びっくりしたー。どこ行ったんかと思ってん。焦るー。超絶焦るんやけど。この色で。ピンク？ピンクなんかな。もう、どこ行ったのって思ってん。これやろう、ひっこーちゃん。はい、そして厚手のエプロン。
こうやって徐々にみんながパステルではなくなって、あ、でも、クエさんのは、またしてもパステルやったかな。はい、これで、あ、変わるのはその部分の色だけなんよね。いい色、緑。どうかな、これはもう、初期のでいいかな。厚手のエプロン。ちょっとなんか、帽子が、重そうな感じがするけど。はい、これで出発を。あ、でもだいぶなんかちょっと落ち着いた大人っぽい感じのメンバーになってきたんじゃない？服装が。ねえ、だいぶ大人っぽくなってきた。あ、それじゃあさっき開かれた道の方に行きますか。はい。隠されとったぐらいやけん、きっとここには、ここには何かしらいいものが。フランの服いけてる。確かにいいお姉さんって感じがする。モテそう。はい、いけいけ。挟み撃ちだ。これ2人で攻撃するならね、ほんともうなんか2匹を攻撃していただきたいんやけど。挟み撃ちとかじゃなくって。なんか敵が1体だけしかおらんとか、ボス級とかならあれないけどね。この辺のモンスターぐらいなら、全然2匹同時攻撃とかってやってくれた方がいいんやけど。ぼーっとしてんじゃねえよ。助かった。よかったよかった。おー、ヒッコーちゃんにいいとこ見せたい。あれ、でも契約なのなくなってない普通に。ねえ、全然ないやん。あれは一晩経ったら何消えたの。お、なんか今回はあれはね、二人がめっちゃ多発する。みんなのなんか絆が深まっていきよんかな。よき。勝った。この先には顔が待っているような気がする。果汁の洞窟か。甘い香りでいっぱいだ。これは美味しそう。え？飲むの？やめなよ。やめなよ。きっとオレンジジュースだよ。違うよ、危ないよ。ああ、ヒッコーちゃんが謎の液体を。ああ、怪物になっちゃった。ああ、喋るんだね。あれ？一時的にか。元に戻った。何が知恵だ。ここは人間でいなきゃダメだよ。のんきだね。お、来たんじゃない？来た。はい、来たよー、ニッキー。キャッ！ニッキーのお顔好き結構。超ニッキー。さあ、みんな、やっつけるんだ。今一瞬顔がすごく怖かった。いいね。アイナに褒められて上機嫌。はい、いけ。余裕だね。え、あれもしかして2人で攻撃した後なんかちょっと冷やいよる。可愛くない？え、めっちゃ可愛くない？やったねって抱き合いよって気がした。気のせいか。感謝はやめて。もうあと1匹しかいないの、相手は。いい気分や。めっちゃニッコニコ。ニッコニコで敵をやっつけるっていうのもちょっと怖いけど。いけー。お、拗ねて手を抜く。拗ねないで。まだ拗ねてたの？あ、なくなってなかったわ、全然。プーさんへの。プーさんじゃなくてあれや、メグちゃんの方を見よった。なるほど、ちょうもやってたわ、全然。あー、またしてもらんしゃ。危ないから気を抜いちゃダメよ。お、そして癒しのメロディー、ありがとう。プーさんがね、まだちょっと半分ぐらいしか体力がないから危ないんだ。お、はい、これでプーさん回復。ごちそうさま。お、いけいけ。
まだか。痛い。ハッスルしすぎよ。ああ、誰か助けなさい。さあ、こちらへ。かっこいいやん。めちゃかっこいいやん。いい格好させない。割り込むのは別にいいんだけど。別にいいんだけど。それならちょっと、仕留めるぐらいの勢いで行ってくれないと。おー、いいね、いいね。やる気に満ち溢れたメグちゃんが、最後、とどめを刺した。やっ！それしか言えないのか。助けてくれてありがとうとかいろいろあるやろ。筋肉痛になりそう。ほら、こんな思いをして助けてくれているんだ。ふーはレベルアップ。おー、ビーム。高エネルギーの光線を敵に向け放ち、全体にダメージを与える攻撃技。そして、フィッコーちゃんもレベルアップ。火付け笛を覚えた。おかしくなった仲間全員を船になり、正気に戻す回復魔法。はい、そして、ボーナス経験値を、じゃあこれを、フィッコーちゃんに渡します。お、エルフの宝石 C をゲット、やったね。顔と宝石両方ゲット。これであとは、お顔も戻ったけん、それを見に行くのと、あの先に進んでココアちゃんを助けられるってことやね。香り高い紅茶。私はあの紅茶の匂いがすごく苦手です。売りにしている匂いがものすごく苦手です。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。